はい、皆様こんばんは。カズチューブです。今夜もご視聴本当にありがとうございます。1月17日の火曜日です。1月17日と言いますと、もうこれは阪神淡路大震災というねが起こった日ということで、1995年の1月17日でした。あれから28年が経ちました。この毎年この1月17日の日には、オリックスの関係者は、この大阪舞洲の球団施設、あと神戸の球場のスタッフが、正午に黙祷を行うというね、恒例の行事があるんですが、今日も舞洲のバファローズスタジアムの方では三塁線にみんながずらーっと並んでね、そこで自主トレをするメンバーや球団の関係者、福田 GM なんかも参加されていましたけども、神戸方面に向かってちょうど三塁側のあのライン上に並びますと、ちょうど、前を向くと、一塁方向を向くと神戸の方向になるんでね、そちらを向いて黙祷ということでした。さて、そんな中今シーズンは2023年ということではあるんですね。もうキャンプが始まろうとしてるんですが、WBC の年ということになりますね。WBC 日本代表に、山本由伸投手はもう、発表という形で決まりで、内定という形で、宮城投手、宇田川投手の名前が報じられておりました。で、宮城投手もあと宇田川投手もその WBC の公認球で、公式球でキャッチボールを始めたという、ね、ことではあるんだけども、ボールは違います。で、基本的にこの WBC のボールはメジャー球を使います。で、メジャー球で日本の統一球と何が違うのかというと、まずメーカーが違うんですね。で、その次に大きさと重さが若干違う。で、野球のボールっていうのは手作りでこう縫っていく中でね、若干のこの大きさにばらつきがあったりとか、重さにも若干重い軽いがあるんだけども、それ範囲が決められていて、その下限に合わせているのが、日本の統一球 で上限に大体合わせようとするのが、メジャー球ということらしいのね。で、縫い目の高さも日本のボールよりもメジャー球、つまり WBC で使うボールはメジャー球なんだけども、縫い目が高いというところで、若干大きくて重くて縫い目が高い。で、何よりも、一番の違いって滑りやすいということらしいんですね。で、今ちょっと僕がここに、NPB とメジャー、これ公式球です。を用意してるんですが、メジャーのボールっていうのはね、もう基本ローリングス製ですね。ローリングス製でコスタリカさんです。で、日本の場合はこれ水野さんで、こっちはローリングスさんね。そう、まずメーカーが違う。で、コスタリカさん、水野製で、どっちがより品質が高いかというと、圧倒的に日本のボールの方が品質が高い。均一性が高いというか、要するにばらつきが少ないっていうね。で、これメジャー経験者の方にも話を聞いて、実際僕はメジャー中継をするじゃない。その時に元メジャーリーガーで薮田さんとかさ、話もするし、薮さんとかも話をするんだけれどもさ、やっぱり日本のボールとこのアメリカのボールの違いっていうのはね、やっぱり品質が全く違うというところではあるそうなんだね。で、やっぱりこの日本のボールの方が明らかに質はいい。で、やっぱりそのアメリカ産っていうのはね、ちょっとこの縫い目の高さにばらつきがあったりとか、重心にズレがあったりする。だからそれが微妙な変化を生むらしいんだけど、だから向こうはツーシームとかチェンジアップがよく投げられるんだけど、変化の量が大きいらしいね。で、実際にこう持ってみると、滑りやすいのはやっぱり全然違うの。この日本の、NPB の公認球と、メジャーリーグの、このメジャーリーグのボールが WBC の公式球と同じボールを使いますから、もう触った感じが全然違う。もうしっとりする日本のボール、ツルツルのアメリカのボール、これに慣れるには。で、その大きさとかね、僕ら素人が触っただけでは、重さとか大きさっていうのは触った感じはちょっと分かんないんだけど、やっぱりちょっと縫い目の感じは違う。
でもうやっぱり川の部分の滑りやすさが全然違うというところなんで、さあどうなのかなという感じではありますけどもね。これはね、このボールはね、あの2010年の、アメリカンリーグのリーグチャンピオンシップシリーズのヤンキース対、レンジャーズのゲームを僕は、中継しにヤンキースタジアムに行ったんだ。でその時にヤンキースタジアムの三塁側ダグアウトの前から、グラウンドに降りて、見てるとロビンソン・カノーが当時ヤンキースにいた。カノーがあのベンチから出てきて一塁側の方からで、こちらを見てニコッと笑った。でボール持ってたんで、ちょっとボール見せてくださいっていうふうに言ったらくれたのよ。それがこのボール、もう今でも大事に取ってます。カノーのサインはありませんが、カノーがくれたボール、これ本当なんだよ。でこっちのボールは NPB の、統一球なんだけども、なぜか知らねえけどサインが入ってる。でこのサインは誰かというと、メジャーリーガーの大岡智和さん、今あのベイスターズのコーチかな、大岡さんのサインが入ってるというボールを今たまたま持ってたんだけど、なぜか NPB のボールに大岡さんのサインがあるというわけわかんないんだけど、これはカノーからもらったボールというところで持ってるんだけど、全然違うのね、やっぱりね。でこれで、まあ、今日宮城くんと宇田川くんがキャッチボールをしたというニュースが伝わってきましたけれども、やっぱり最初は感じとしては抜けたらしいね。やっぱり違うんだね、慣れが必要です。まあ慣れればということ、本当そうなんだ。しっとりする、あの皮がね、なんだか指に馴染みやすい。こっちはツルツルだわ。これちょっと滑るね。よくこういうの投げるなと思いますけど、というところで、このメジャー級、あの WBC の公式球はメジャー級ですから、これで戦うわけですよ。このボールの品質で、頑張ってほしいね。まあそんな話もね、あのメジャーリーグの、経験者もオリックスのキャンプ中継の解説にお見えになるんで、ちょっとその辺のボールのこともさらに詳しく聞いてみたいなと思うわけでありますが、もう全然違うらしいよ本当に。でやっぱりあの例えばヤブさんがおっしゃるには、まあボールももちろん違うんだけど、ヤブさんが苦労したのはあのマウンドの硬さらしいよ。あの左足を、まあ、右ピッチャーだったら踏ん張って出した時の、この地面からの突き上げが全然日本のマウンドとは違ったそう。でそこに慣れるのにあのリリースポイントとかはちょっと調整しないと慣れなかったっていうことで、いろんなところがやっぱり日米の違いではあるんだなという話を聞きますけども、まあ、ボールが違うというところ、特にそのボールの違いに苦労するのはやっぱりピッチャーだということになりますんでね、その辺どう対応していくのか。でまたそれに慣れたと思ったらまた日本の野球に帰ってこないといけない。その時にすぐに NPB のボールに対応できるのかどうか、そんな心配をしてしまいます。ちなみにあの例えば WBSC、世界野球ソフトボール連盟が主催する、例えばプレミア12なんていうのは、あれは日本製の水の製のボールを使ったのよ、ということでした。今回も最後までご視聴本当にありがとうございました。であのオリンピック級はあの日本の公式球でもないし、確かあのメジャーの公式球でもなくて、そのちょうど間ぐらいみたいな話を聞いたことあるんだけど、うん、それはちょっと僕も定かではないんだけども、プレミア12の時は日本製の水野のボールを使ったそうです。じゃあまた、今日はそんなお話でした。今夜も最後までご視聴本当にありがとうございました。大川さんのサイン、カノーにもらったボール、いいでしょ。もう13年前かね、だいぶなるね。じゃあまた。